でかいのかな今。よしもういい。網あっても置いとって。守るよね、あんた。でかいね。白いとこまだ見えとるよ。でかいけんね。白いのね、まだ見えとるね。これでいい？これ？うん。いいよ。いいよ。玉ねぎみたい。俺はね。あらともうちょっともうちょっとうさんおい。ねまああったかい？うん。雨にする。ジョジョってやるか。
てみる？見てみるよ。やってみる。バカンスだよ。俺もね。よくできる。あ、焦げとった。これ紙や。おお、うおうわ、前よりめっちゃいいやん。マジいいやん。やってみよう。お、お、いいやん。白になっとる。あら、あら。あら、ガーン。違う違う、あっち。買ったからうち。うまそうまそう。食べたい早く。よく食べたい。う。もう芯がさ、これ大丈夫？今日最高だね。なんで父ちゃんだけ食べんの？熱いよ。うちゃんも食べたい。なんで？いや、食べて。うまい。うまい。グッド。ちょっと中硬いね。なんだ。父ちゃん社長が作った焼き芋は美味しいぞ。おいしいおいしでもこの間よりうまいね。うん。この間は酸っぱかったけどすげえうまいね。酸っぱくないね。酸っぱくはない。うわ。これやっぱでかい。い。やっぱでかい。さっきよりマジでかいね。これでほくっていかんけんね。お尻みたい。あ、でもお尻みたい。これチンしたがいいね。やっぱいいね。チンして食べたがいい。うま